どうも、ピヨキングです。今日はこのコースやっていきます。Like a record baby、赤ちゃんの記録のようにっていうことですかね。でこのコースすごく気になるのが、説明文にフォースウォールルール、オンリージャンプ with ZR って書いてるでしょ。だからスピンジャンプしかしちゃいけないとロールコースだと思うんだよね。いやこれは珍しいよね。本当にスピンジャンプしかしちゃいけないんだよ。それじゃあ早速やっていこうか。クリア率は 1.21% でさ、今僕めっちゃビビってるんですよ。というのも近くに雷が落ちまくってるんですよね。でその雷自体は怖くないんだけど、イヤホンつけてゲーム実況してるからさ、そのイヤホンを通じて耳が感電しないいやそんなことあるわけねえと思うけど、なぜだかそんなことを考えちゃうんですよね。でこれはスピンジャンプしかしちゃいけないっていう感じだったから、こういう感じでいけばいいのかな。いや絶対違うと思う。なんか今オンオフ変わったね。というか最初にボム変更されたけど、ここバネがなんか入ってんじゃない。で上に行けみたいな。うわやっぱ届かないか。この四角の枠は何かある。いや何もないね。ワンチャン下に行けば何かあるかもしんないね。開幕なんもね。もしかしたら説明文に書いてたスピンジャンプだけっていうのは嘘かもしんないね。そっからトロール開始ですよみたいな。もうコースを始める前から始まってんだよ戦いは。じゃあこの何個いいか分かんないけど取ってみるか。何もならない。左下は、あー、うん、ちゃんとやれなんか恥ずかしいなんか今日はねちょっと真面目にやらせてもらいますよ。あまり罠に引っかかりたくないからね。だからここは隠しブロックがある。えマリーどこ行っちゃったんだ。え帰ってこいなきゃなっちゃったんだ。いつ出てるな。そんなに難しくないってこの場面は。よし進んだぞ。さあこっから進みまして、中間ポイントがある。うん、でも喜べない。中間ポイントちょっと早すぎないかな。でも放題何かしてくるんだろう。分かってる。なんかしてこい。今ちょっと待ってたんだけど、魚とか花とか急に上にポンとよくないことだけど。でここから中間ポイント取って、あ右の土管のドアに入っていけっちゅうことね。いや久しぶりのピンクコインコースだな。じゃあ下のドアから行こうか。でもピンクコインコースって言ったら鍵ドア入るじゃん。でその後やられて2周目やり直しっていう感じもあるから、それが怖いんだよな。じゃあオンオフできるのかい。オンオフさせてくれ。うわさまー。えいやこれは絵なんだけど。うわ優しい優しい。もうなんかあるんだ。こん中にバレかなんかあるんだよな。ほらほら、オームブロッカー隠してんのか。いやチーのまま言っていい。これはバレー。最近バグコース多いな。まあ僕がバグコースをダウンロードしまくってるせいなんでしょうけどね。じゃあ鉄球出します。でオンオフが変わるんじゃない。これんーだーい今まで言ったことねえような声出すな。でバネで戻ってくるからここに置いておこう。バグをしっかりとこっちも使おうかで、上のオンオフをすればいいのかな。オンオフして、いやどっち叩くこれ。四角の枠のハテナブロック、四角の枠を叩いて左に逃げようか。バネこれは何。これ合ってないね。いや合ってる合ってる。バネを出して敵を出すでしょ。で上に逃げればよかったっちゅうことなんじゃない。もう一回来るのかトゲトゲボール。何度だってかかってこいよ。来ないのね。え、なんか今日罠の頻度少なくないかな。え、これもう終わり？もしかしてこれでもう終わりですか？今日ちょっと簡単かもしんない。少し物足りなさを感じてしまうね。いや待て、油断はできない。もしかしたら2周目3周目ってあってどんどん難しくなってくるパターンのトロールコースかもしんない。じゃあオンオフします。ドカは？どっかにありませんね。ならここでキノコを取ります。でキノコを取って上のオンをしろっちゅうことだと。いやちょっと待って。いややっぱりねフラワー出てくると思ったよ。待っておけばよかったな。なんか怪しいなと思ってなかったけど。じゃあ上に行こうか。いやなんか怪しい怪しい。なんか書いてるよ。これ何。あ三冠になっちゃう。あー魚なんだお前。だいたい土管からアイテムが出てくる時って待ってた方がいいんだよな。今まで何回も引っかかってるけどついつい忘れてしまいますよ。じゃあここはなんでしゃがんだの。上に行っても意味ないから下に行こう。でこのハテナブロックを叩いたら魚が出てくると思ったら違った。でこのドア入っちゃっていいのかな。上のバネすげえ気になんない。あ一旦叩いてみようか。こいこいじゃないんだよこれ。入れる。つな一旦左にしゃがんでってこの状態で上ボタン押して入る。もう怪しいところ何もしないわ。素直にドアに入っていけばいいだけの話で。これは鉄球。
で右が開いてここで終わりっていう感じか。え、今日マジで早いね。じゃあ次に行こう。雷が怖いよ。めちゃめちゃ鳴ってるよ。今近所に落ちたんかな。ゴロゴロゴロって鳴ってめちゃめちゃ家が揺れたんだよね。そこまで鳴ってくると雷も怖くなってくるよな。じゃあこの氷をどかしてオンオフをしろっていう感じだと思うから、このファイヤー取ります。でこの氷ブロックをどかしてオンオフ。マジで全然まだないって。え、大丈夫今日の動画で。あの土管で終わりっていう。あ、いや、これはまだやられてないよ。パワーブロックを取る必要はない。ないだからここでオンオフをして先に進もうか。いや、どうしよう。あのパワーブロックいるんかな。これで終わり。嘘でしょ。もっとバラ来いよ。この後ショボンのアクションでもやろうかな。あれだったらめちゃめちゃ罠に引っ掛けてくれそうじゃない。じゃあ右下に行くのは違う玉だ。もしかして罠実はめちゃめちゃあるけど僕はかわしまくったのっていう説もあるけどね。じゃあピンスイッチを叩く。でこのコーラはどうすりゃいいんだろうな。かぶらなきゃいけないみたいな。いや、でも先に進めそうだよ。あれ、終わり。なに何を見せられてんの。あのフラワーを取ってこいってこと。え、でも終わりじゃん。え、マジ全然意味わかんないんだけど。今日のコース絶対この後なんかあるような気がするんだよな。クリア率 1% ぐらいだったじゃん。だから、あ、これは右に行っちゃいけない。だからこの後何かありますみたいな。今すり抜けてちょっとびっくりしたよ。さあこれでゴールなのかい。これでゴールなわけないよな。ワンラストトロール、1個の最後の騙し。あ、これが最後の騙し画面っていう感じなんじゃない。え、今左上何があったっけ。見えなかったな。わかった。今ね、上にドアがあったよ。この上にドアがあったからそれに入れっちゅうことなんじゃない。で、うわ、絶対バグが来る。右、あ、こっからスピードジャンプ。なるほど、スピードランみたいな感じだよ。任せて、ちょっと集中する。下手くそか。いや、ちょっと待て、これさ、あー、よかった。ビール攻めちまった。鍵手に入ってると思った。だからここで鍵は手に入れれろと思いますよ。また最初からやり直したと思ったのに。なに、鍵は、鍵がないよ。この下に行けばいいっていうこと。鍵は手に入ってないで、最初からやり直しなのかな。いやなんか繊維さんしちゃってる。思ったんだけど、説明文にさ、スピンジャンプだけって書いてたじゃん。これジャンプするのがルールとして。だからスピンジャンプだけで言ったらなんか罠が変わってるとかそんな感じなんじゃない。もしそうだったら僕とんでもねえミスをやってんなと思うんだけど、まあスピンジャンプだけで罠が変わるとかいうこともないとは思うんだよな。まあとりあえずスピンジャンプで全部言ってってみる。で、何も変わんなかったらさっきのところまで飛ばすわ。さっきのドスのところまで。でもここはスピンジャンプじゃいけないもんな。で、ここもスピンジャンプして先にす。なるほど、そういうことか。スピンジャンプしたら引っ掛け方がちょっと違うっていう感じなんじゃない。いや、面白いね。他のところも見ていこうか。じゃあ次は下のドア行きます。まあでも罠は全部分かってるもんな。だから変わらないところだけ飛ばしたいと思います。じゃあここもスピンジャンプで通ろうと思ったけど届かないよ。あ、分かった。これさ、もう引っ掛かってんじゃない。スピンジャンプだけのルールだから、このフラワーが上に来る前に下で取っておけみたいな。なるほど、そういうことか。くっそ、最初から気づいておけばよかったな。制作者さんに対してマジで申し訳ねえわ。だからここのフラワーはこの取り方が正解なんだね。なるほど、なるほど。じゃあ2回も3回も見せるの悪いんで変わったところだけ映していくね。こことかスピンジャンプだけだったら無理だよな。上に登れないもん。だからあのガリガリの中に何かあるんじゃない。いや、この近くの枠もすげえ怪しいんだけど。ガリガリの中でオンオフが変わった。バーデー、ここ間に合うかな。バネめちゃめちゃ速くなかった。オンオフした瞬間に右押しっぱバネくんだよ。いや、で、あのフラワー取っちゃいけないと思いますよ。この上に来れなくなるもんね。で、このピンスイッチはしゃがんで踏んでいいのかな。あ、何もしないでいいのか。そしてここで終わりっちゅうことなんじゃない。うん、終わりじゃないね。スピンジャンプだったら先に進めないね。だからテレスさんに当たっていかなくちゃいけないと。ではこれで終わりだと思いますよ。さっきのドスのところまで行こうか。あれ。いや、これ無理じゃない。こんなん絶対無理じゃん。あ、
これ最初からさ、スペインジャンプでここまで来れたみたいな。いやー、なるほど、ここに来ること自体がもう不正解だったんだ。だからスタート画面から上のリフトのところまで行けるんじゃない？ちょっとやってみよう。多分これでね、スペインジャンプでドアに入れるとは思うんだけど、いや、やっぱりね、何だったの今までの時間はさ、ピンコインをめちゃめちゃ頑張って集めたのに2周もしたんだよ、2周も。その時間を返してくれよ。これどっちで、右と左、左にも右にも行けそうだ。左行ってみるか。頼む、2分の1のキャビオ。すいません、取り乱してしまいました。もういいですよね、にゃーとかのわけわからないこの場で言うの。僕はね、そういうつまらない人間なんですよ。さあ、ここは下の方50コインだったっけ。あっちの方もすごく怪しいけど、一旦この四角のブロックを叩いてみよう。なんでなんで、何が来る。この場所だったら大丈夫。あいつだね、やめようよ。いや、スピンジャンプだけって難易度めちゃめちゃ難しくなるわ。簡単簡単とか言ってたけど、自分で簡単にしたよな。じゃあもう一回、変わんない、変わんないね。じゃあこの先どんどん進んでいこう。あ、いや、これはまだギリギリいけるんじゃない。この豚野郎が。そういやさ、めちゃめちゃレアなケースなんだけど、私本人にこの豚野郎がって言ってくださいっていう頭のおかしいぶっ飛んだ女性の方がいるんですよ。そんなん言われて嬉しいのか。もうとんだタイプだな。僕は全然どうしやないから、そんなん言っても僕は全然喜びませんよ。ウィンウィンじゃないからな。どっちかって言ったらあなただけのウィンですよ。これ右何やるだ。右すごく怪しいで、一旦飛んでみるか。この土管には入れると思うけど、一旦飛んでみよう。だからジャンプぐらいさ。ただ今ので分かった、右に行っても何もないから、この土管に入っていこう。そろそろゴールがあってくれてもいいよ。まだないのか。右上のブロックとかめちゃめちゃ怪しいんだけど、それよりも前に目先のドクロリフトが怪しい。絶対何か来る。何をしてくるんだ。動かないのね。この先行ったら動く。もうちょっと先か。こっからか。分かってんだよ。想像通りしてないよ。さあ、ここ、あ、右上のツタに行こうと思ったらさ、ここに隠しブロックが出てきた。じゃあ隠しブロックが出てきたってことはこっちで合ってんじゃない？こっちには何もなさそうだね。右も左もしてるんだけど、先に進めない。じゃあ今日の方に行ってみるか。こっちは、何もなさそう。あれ？右しても左してもこっちも何もなんないな。あ、なったなったなった。ジャンプしたらどこに出てくる？そこか。うん、に違うよ。そこ。てか、ここ床あるんだ。じゃあ右のドアに入っていこうか。ドアじゃないのかね。何、やっぱそっちゴールがあるんじゃねえか。こっちは何よ。もう一回スタートからやり直ししたらすぐにやり直せるんだからだ。別にこのドカ入らなくてもいいんだからだ。騒がしい。テキストだから何を読めっていうの。ここは鉄球で、こっちのドアって何だったっけ。そろそろ終わりにしようよ、制作者。でも分かってんのよ、そのゴールの裏何か隠してんじゃないのか。なんか出てくるんじゃない。玉とか魚とか、このピースイチがなくなった後に。あれ、何も出ないね。普通にゴールさせてくれるみたいな。うわ、この派手なブロック絶対魚のような気がする。だから叩いた瞬間一回左に逃げてみようか。分かってんだよ、そんくらい。しゃ。いや、このトロールコースはめっちゃ斬新なトロールコースだったね。どうもありがとうございました。はい、それじゃあ次のコースはこのコース、性格の悪い30秒スピードラン。進め部に意地悪ギミックがたくさんあります。結果トロールスピランっぽくなってしまいました。で、この性格の悪い30秒スピードラン、この制作者さんのやつで最近違うやつをしたと思うんですよ。それがめちゃめちゃ面白くてさ、別のバージョンあったからやっていきたいと思います。それじゃあ早速やっていこうか。クリア率は 1.56%。 で、このミーヨさんっていう方は今は作ってないと思うんだけど、トロールコースを作らせてもめちゃめちゃ面白いのよ。過去3作ぐらいやってね。さあ、始まった。わかるか。最初からわかるかはねえよな。性格が悪いところじゃない、バカにしてるわこのコース人。そんなわかるって。普通にさ、パンボンでジャンプすればいいのね。オッケーオッケーオッケー。で、この土管が入れるわけがない。なんだ。忙しいって、トロールコースとスピードランは。じゃあここは一旦止まんなきゃいけないのね。で、止まってこのブラパが引っ込んだ後に進んでいく。オッケーオッケーオッケー。これ時間間に合うかな。ダサッカー。全部引っかかってるって。僕は目標があるよ。1個だけでも絶対にかわしていくね。うわー、長いよ。たった30秒のスピードランなのにめちゃめちゃ長く感じるよ。ここはジャンプすればよかった。そしてオンオフ。ど
OK! 落ち着いていこう。別にスピードランをしなくてもいいんだ。そうだ、スピードウォークでやっていこうか。いや違うんだって、やっぱスピードが大事ですよ。ちゃんとルール通りやっていこう。そうしないと楽しめるもんも楽しめなくなってくるもんな。ここは簡単だな。ここもこい。なんでよ、まんまと騙されたね。じゃあ今度は赤が床なのかい。違うよ。じゃあここ大ジャンしてみます。向こうの岸まで届くかな。あの緑床なんだ。こんなんやってたらさ、もう普通のスピランができなくなるって。ただでさえ普通のコースができなくなってる。ここはセットか。いやっほっほっ。まあまあここのトリプル花をかわしたのはでかいよ。急ぐな、ちゃんとドアに入っていこう。もうすぐゴールだじゃない。バト、いや、いけるいける、ちゃんとあの3秒あるもんだ。やったいや本当にトロールスピラー面白いね。またいつか見つけたらやっていきたいと思います。どうもご視聴ありがとうございました。